you might fall on your way. Throw your hands up, you get down when things don't fall into place. Mad at the world, yeah, I've been there before. Lost and confused and thinking that you can't take anymore. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Oh, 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 you're really something now, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Can't breathe till you've understood, until you're feeling like you're suffocating, feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating, go on, go on, breathe in.よし。今日は根っこ川第2章まあリベンジというかさらなる奥へ僕たちの探求心です。まだ未開発なので今日はバッチリ狙っていきたいと思います。尺超えすっげえなんか雨降りそうなんだけどなんかここに雨雲ぶつかってます。おはようございます。おはようございます。足めっちゃ熱くない？暑いです。見てたらこの前家でちょっと履いただけですげえ蒸れたから。ん？コンビニで買ったやつ入れたかな。でも大丈夫。カップ麺と浄水器とある。いや戻ってもいいよ。いや飲み物ないじゃん。浄水ボトルで飲む？水？何？そう、だからでもこの先なんかダメっぽいですよ。すぐ？はい。めっちゃ綺麗。ね。すごい進んでられない。あ、行けるけど行こうと思えば。本当だ。確かに。この園庭やばいとかないっすよね。多分でもこの距離だったら普通に釣り上がっていけば行くんじゃない？ここまで。そこまでは。それか全然魚影なくて途中で帰るかもしれないし。いるなこれ。
さて釣れるかな。釣れた釣れた。アマゴフィッシュ。アマゴちゃん。あざました。ぽいっすね。小さい割に太ってますね。餌豊富なんだ。なんか幸先ほら。Thank you. 上行こうか。ここいるっしょ。
そこ1匹釣れて、もう一回投げたら他またチェイスあったけど釣れなかった。いろいろチェイス。尺超えだった。尺超えだった。尺以下20以下2匹は20センチぐらい。フィッシュちっちゃいちっちゃい卵。4匹目。ありがとう。ありがとう。フィッシュそれ20センチないよ。ありがとう。入れ食いやつ。ありがとう。僕が諦めたところ。やっぱ粘ったやつが勝ちかな。もう一匹釣っちゃおうかな。お、イエーイイエーイちっちゃいイエーイそれあれ3点
いくつのやつ？ビーコン。それ 45？ 本当？ちっちゃくね？なんか追いかけてきてって感じです。でもあんだけちっちゃいのいるってことはでかいのもいいんじゃないの？いるんじゃないですか。どうなってんだよ。魚影は濃いですね。うん。刺激に比べりゃもうめっちゃいるよ。あ、来た。やべ、ちょっとね。ちっちゃい。待ってー。サンキュー。話してたら勝手に釣れたね。なんか僕もさっき絶対見たいなかった。ちょっとあの上行ってよ。釣っていいっすか？あと3時間は取れるってさ。何時ぐらいまで釣り上がる？今12時49分。宿釣れるまで。帰りどんぐらいかかるかな？アマゴ。サイズいい。やっぱ流れないとこにいてよ。サイズいい。
そこに落としたらちょっとよ。やだやだ、やめて。あ、行っちゃった。行っちゃった。ありがとう。サンキュー。なんかあれですね、こういう雰囲気ある場所でまあまあいいサイズで撮れていいですね。なんか主を釣ったぜみたいな。それやっぱ流れ速いからそういうとこいるよ。そういうとこ、流れないとこ、あそこ俺投げただけで今食ったよ。やめて。Thank you. 翔平、ちょうど撮ってなかった。今日一の引きを味わえます。ありがとう。すげえさりげなく帰る。
いいもん終わりみたいな来ない？めっちゃいるっしょ。あれすぎる家がいっぱいあります。マンションです。さて、擦れる前に、あ、でかいのちゃんなんかあった今なんかあった。あ、取る練習してただけでしょ。ネット取る練習してただけでし早かったです。先にあっち行かない。ょ。でもまだいるからね。ここにすごい釣れるんですけど。ちょっとその辺見て釣れそうなとこあったら釣って帰ろうか。あれってさ、滝あるよ。うん、あれ滝じゃない？あ、本当だ。あそこ行ってみる。危ね。あ、すごい。でかっ。やば。イエーイ。やば。これは興奮します。やば。今投げて一瞬だったから。やば。やばい。歩けない。やばい。でっけえ。ちょっとすごい。何センチ？すげえ。小さいズー。すげえ。なんかコンプリートしかなされてる。すげえ。ちょっと一瞬ドヤ顔がすごかったっすよ。いや、もう今までのやつと全然もう持った感じが違うもん。いやすげえかっこいい。じゃあ撮ります。やばい、魚。マジですか。じゃあ撮ります。魚。マジっすか。測ってない。なあ、でもあれ20、3、4。そんなもんっすよ。大丈夫です。動画を撮って。やば。まだいる可能性あるよ。釣れた？イエーイ。